はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、今回はこちらの精鋭選手セレクションガチャを引いていきたいと思います。ピックアップキャラとして風薙が復刻してますね。でさらにね、10連3回目に、SR 以上の風薙が1枚確定ということになってまして、で俺今風薙ねプラ1なんで、ぜひとも今回で、まあ、最低でもプラ3にね持っていきたいよね。風薙やっぱねプラ3はまあ最低ラインできればねプラ5で使いたいっていうのがありますので、であとね何気にタンガチャの方も、9回目までバナーキャラから PR 以上1枚確定という感じになってますので、この中でいくとね、プラ5になってるキャラは誰もいなくて、三田村くんが今プラ4なんですよね。なんで三田村くんも、まあ、うまくいけばプラ5にできるかな。で風薙もできれば5、まあ、最低ね、3まで持っていきたいと思います。なのでまずはタンガチャから9回引いていきましょう。いきます、1回目。ここでね本当にSR が出てくれると嬉しいんだけども、この白いさボールが出てきた段階でもうダメ感満載だよね。三田村くん、これ三田村くん今 PR プラいくつだっけな。まあいいや、2回目。もう少しでプラ5が完成するような気がしたけど、なんかもう忘れちゃった。白い球が出たらちょっとスキップする。みやびちゃん、みやびちゃんはね通常バージョンをプラ5にしたら振り袖にぶっこんじゃってもいいと思うんだよね。振り袖みやびちゃんもね今1か2だから、あ、金のボール、金のボールはね可能性がある。うん、ダメ。うん、みやびちゃんで4回目。グググポーンとさよなら。みやびちゃん、おお、みやびちゃんがめっちゃ出るね。風薙とかに偏ってくれたら嬉しいんだけど。5回目。ゴールデンボール、キラーン。普通。おお、いいね、風薙。風薙 PR 何枚だっけな、忘れちゃった。まあ、最悪大丈夫博士像とかもプラ5が見えれば使っちゃおうかなと思います。SR 大丈夫博士像とかね、まだ取ってあるといえば取ってあるんだよね。まあ、あれほんと貴重だからね、まだ1枚しかあれだよね。お、2枚目、いいね。SR 大丈夫博士、まだ全体で1枚しか排出されてないよね。これはもうダメだな。おお、みやびちゃん。いいね。いいキャラがこう出てくんね。8回目。まあ、簡単に言うと全部 PR 以上確定ってことでしょ、その10連、まあ、10連じゃないんだけど、まあ、それは嬉しいよね。おお、みやびちゃん、というかアスネちゃんが全然1枚も出ないんだけど、まあいいか。俺の中ではこの中ではやっぱりちょっとアスネちゃんが一番使わないかなっていうのはあるんで、結局 SR はなしでしたけど、まあ、みやびちゃん風薙2枚、あ、アスネちゃん最後に出たという感じです。じゃあ10連の方に行きましょう。これ3回引く余裕はあるよね。え、ちょうどぴったり、もしやまあいいや、あ、違う違う、最初は200個で引けるから若干あんのか。いきます、10連の1回目。おまけ付きって何、あ、ゲドウくんか。まあ、1枚とかでもね、なんか大したおまけじゃないよね。お、2枚、アスネちゃん。おお、みやびちゃん、風薙の R か。 R ね、大丈夫博士像はねだいぶ使ったんだよね。もうほとんど残ってないと思います。あれに使った、なんだっけ、なるみ、なるみ解放用にねだいぶ使っちゃったんで、じゃあ2回目。ここはバナーから SR 確定ですね。まあ、さっきもバナーキャラしか出なかったけど、厳選34キャラとかだっけ。おお、3枚抜き、これはすごいな。またアスネちゃん、ここで出てきたね。あれ、俺こいつ PSR は持ってんだけど SR は初か。
おお、三田村くんこれ完全にもうオーバーしたな。風薙が R だけど2枚、みやびちゃんの PR が1枚と R が1枚。どうかな、どこまで持っていけるかな。じゃあラスト3回目、まあ、これは本当に風薙くんが出てくれてそれで終わりでいいんで、あとは手に入れた風薙くんでどこまで解放できるかだね。うん、風薙だけだな。あとは PR 風薙とか来てくれれば嬉しい。三田村くんはもういらない。みやびちゃんがどこまでいける。風薙 R いいね、という感じか。じゃあ今回はちょっと解放に行きましょう。一回ボックスを整理してきます。はい、じゃあ解放の方をやっていきましょう。まずは風薙ですね。で風薙がね、素材がねちょっと少ないね。こうやって見てみると、まず母体がこの SR プラ1になります。で PR がね3枚で、 SR さっき手に入れたのが1枚で、 R のプラ5が1個なので、まあ、プラ3作り出すのも大丈夫博士像をちょっと投入しないといけないかなという状況ですね。ちなみに大丈夫博士像も全部出してきて、まあ、SR がここに1個でしょ、で PR がこんくらいで、 R がもうこれしかないです。で、まあ、R はね風薙くんはもう使わないので、まずはまずどうぞ、まずこれだよね普通に PR に、R をちょっと1回やろう。ほいで PR の母体をなちょっと取っておきたい気もするんだけど、よし2解放した。これはでかい。どうしよっか、2解放してで345で突っ込んで2解放してくれればめちゃでかいんだけどね。でそうすれば SR1 個突っ込んで4にして、最悪そこから SR 大丈夫博士も突っ込んでプラゴに持ってこうか。まずはもういいや、ちょっとこれで一旦プラゴを作り出します。大丈夫だよね、2で345だよね。ここで2解放する素材はないので、まあ、これで、プラゴができましたと。でそこからプラ1を、プラゴを食わせて3になってくれれば最高。風薙2かー、ということで普通の風薙くんを突っ込んで、これで、まあ、プラ3止まりでいきますか。てかもうプラ3止まりまでしか作れないんで。でね風薙ね本当にね45になると技術ボーナスがね8つくんで、これもともと風薙って技術ボーナス何にもないところに8つくんで、なんかもともとさ4とか持っててそれが8になるっていうんだったら、うん、まあまあかなと思うんだけど、いきなり8つくからねこれがでかいんだよねやっぱり。というわけで、まあとりあえず42できましたとレベル上げてないけど。じゃあ風薙くんはまあ最低限だね、最低限のプラ3には持っていけましたと。次アスネちゃん、アスネちゃんなんてさもうわかんないよどうやってやっていいのか。で今プラ3でしたね、プラ3でもう何が全部失敗したとしても PR とかこの2つでプラゴまで持っていけるんで、まずはこの PR でもう R 使っちゃおう。プラゴは確定してるんで、はい一応1上がりましたと。でそこからプラス3、これにさすがに大丈夫博士像を突っ込むのはもったいなさすぎるから、まあ1個ずついきますか。解放 30% の方から、うんダメだね。じゃあ次 39%、 まあ SR 取っといてどうなのかっていうのもあるんだけど、うんダメだね。じゃあおとなしく、普通に SR を2つ突っ込みますと。でアスネちゃんがプラゴになりました、まあ、ただねサクスペではねやっぱり選手兼彼女キャラってルナちゃんがいるんで、結局ねルナちゃん使っちゃうんですよね。で今度、三田村くん、三田村くんも SR プライオンで、ここに1枚あるんでロック中だしめんどくせえ。で1234、まあいいや、このプラ2に全部食わせよう。ほいもう割と適当1個も上がんねえマジか。まあ、別にいいんだけどさ、ここで上がらなかったってことは、他のところで上がる可能性がある。
今のところ4連続失敗ってことだよね。じゃあこういうのがあるからね。プライオン1個ずついこう。これははい、ダメだからね、プラゴにしてから基本持ってきたいんだよね。はい、ダメというわけでロック外すのめんどくさ。ちょっとロック外しますね。多分今7連続くらい失敗してるよね。しかも 39% とかも失敗してるんで、ロック解除だから俺は基本的にプラゴにしてくっつけるっていうやり方をやってます。もうほんとチキンなんで。あ、須藤くんは別に SR 失っても惜しくないんで、須藤くんはちょっと通しましょう。 30% もういくでしょうって言って解放しない。お、解放したまあいいか、 PSR が1。まあ須藤使うかって言われたら微妙だけど、まあ一応解放してくれたんで PSR が解放するのはまあこっちの方がいいかな。じゃあ三田村くんもこれでプラゴですね。で、三田村くんはプラゴになると練習効果 10% がつくんだっけ。ちょっと見てみましょう。そうだね、まあ練習効果 10% がつくだけでもちょっと違うと思うんで。よし、おっとっと。で、次はみやびちゃんですね。通常みやびちゃんで、通常みやびちゃんはさっきすんげー手に入れてすんげーいっぱいあるんですよね。で、通常みやびちゃんは今プラ3になってます。で、 R がどういう状況。1,2,3,4,5、 ちょうど5枚か。あと1枚欲しかったね。まあプラ5、母体入れてプラ5なんで全部で6体あればいいんですけど、 PR は1,2,3,4,5,6,7、 いっぱいあんだ。なので、じゃあちょっと PR R 全部普通に壊しちゃいましょう。1,2,3,4,5。さて何回放するか。1そんなもんよ、そんなもんよ。で、じゃあプラゴ作り出そう。2,3,4,5と。ほい、プラゴができましたと。じゃあここにプラ3をぶっ込んで、これか、2解放してくれるとめちゃ嬉しいですと。4、しょうがない。で、またここでね、1枚 SR があるんで、まあ、30% を1つずつ投入していきましょう。もう、あ、ちなみにね、プラゴになったらね、あの振り袖にもうぶっ込みますんで。まあアイコンだけやっぱ通らないわ。 30% だからね、なかなか通らないよね。ちなみに振り袖みやびちゃんは、プラ3ですと。じゃあこれでプラゴが完成。っていうかさ、もうこれでプラゴ完成したらさ、振り袖みやびちゃんプラゴ確定だね。だってアイコンタクトでしょ。もうアイコンタクトなんて、まあ東雲くんもいるし、今ユニフォーム木村ちゃんもいるしね。まあみやびちゃんを使ってアイコンタクトを取っていくっていう、まあ必要性はもうそんなにないと思います。で、まあ東雲くんね、俺はねかなり押しますね。まあユニフォーム木村ちゃんでアイコンタクト取ればいいじゃんって、まあ、言う人もいますけど、もう東雲くん何がいいってね、本当にコツがいい。もう早急守備職人、広角アベレージヒッターと、数的にもまあ悪くないし、もう全部ね、守備要員としては欲しいものを持ってるんで、まあ、タックがね若干弱いっていうのはありますけど、東雲はね俺本当におすすめですね。まあ、PSR プラゴがあれば相当強いキャラなんですけれども、まあ東雲くんは俺のおすすめキャラですというところですね。で、本題のどこだ、振袖みやびちゃんどっか行っちゃった。あ、いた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 。振袖みやびちゃんに、ロックされてるからまたロックを解除しましょう。めんどくさいこのロックシステム。まあでも間違ってねぶっ込んじゃったっていう人もやっぱりいるんで、それを考えれば多少のめんどくささがあったとしてもロック解除で、普通のみやびちゃんいなくなっちゃいますけど、まあ、まともざわと同じパターンですよね。俺もまともざわプラゴを作り出すために普通のともざわプラゴを食わせましたからね。で、その結果普通のともざわくんが俺のデッキからいなくなったっていうよし、じゃあこれで
プラ3なんで、まあ、これでプラ5は確定ですね。はい、ありがとうございます。ということで、一応振袖みやびちゃんプラ5が完成して、試合権欠点ボーナス 10% というところで、やっぱ強いよね。技術ボーナス8あるし、固有で精神ボーナスついてるし、でタックは、固有込めて80あるし、列種効果アップ15もあるんで、本当に得意練習率もアップもあるし、練習体力消費量ダウンもあるし、本当至れり尽くせりだよ。まあ、ただね、金徳が内野主要なんで、ちょっと使用できる場面は限られちゃうっていうところはありますけれども、まあそんな感じで一応まあ出来上がりましたというところですね。じゃあ今回はこれで終了したいと思います。あとなるみくんね、一応ここにプラ5がいるんだけど、2位解放してくれればプラ3に持っていけるんだけど、今この状態でねちょっと突っ込むのは怖いんだよね。もうほんと俺チキンなんで。あとは、虹谷もね、ここに SR が2つあって、この PSR にどうしようかなってちょっと悩んでるところです。まあそんな感じですね。じゃあ本当にこれで、終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、Twitter のフォローしていただければ幸いです。